とまはらにかみつまります。かむろみの木刀を持ちて、すめみよやかむいざがのみこと、つくしのひもがの立花のうどのあぎはらに、みそぎ払いたまえし時になりませる払い戸のおかみたち、もろものままごと積み木がえを、払いたまえ清めたまえと申すことのよしを、天つかみ国つかみやおよろずの神たちともに、雨のふちこまの耳吹いたてできこしめせと、かしこみ申す。